じゃあよろしくお願いします。はい。じゃあいつもの通りバランスチェックをしてみたいと思いますので、こちらから押させてもらいたいと思います。本日高額なモデル料をお支払いしまして、来ていただきました中さんです。はい。お手から押します。でしっかり中心にいてタップ3、はい。あれぶれますね。靴下のせいですかね。あれ幅広がってないですか。では前後いきます。3、はい。じゃあ行きます。まあまあさっきですね。後ろいきます。あれぶれますね。しっかり真ん中にいてください。3、はい。あれぶれますね。上から加圧しますね。こちらどうでしょう。こちらぶれます、ね。はい。そしたらですね、前に手を合わせて手のひらを上にしてください。で、上から加圧します。これは、あれ本当ですか。2回、3、はい。はい。じゃあ手のひらひっくり返してください。下からアップします。3、はい。あっちゃいますね。はい、OK です。で、ちょっと電球をつけてみますね。こちらの照明ですね。これちょっとつけてみたいと思います。これで変わったらすぐまた不思議だな。こんなに変わるか。スイッチが入ったのかな。照明入りました。でこれでもう一回いってみます。これが平気だったら。こちらから押してみますね。大丈夫になった。すごいですよね。おかしい。そうですね。前後いってみます。動きません。後ろも大丈夫ですね。でこちらからいってみます。なんていうかしら。強いですね。横に開いてください。上から加圧します。もう強いもんね。強いですね。さっきより強いもんね。はい。強いです。で前で、はい、ここでキープしてください。もう変な気がするもん。強いですね。自分で。繰り返してください。はい。連覇で。全く電気をつけてない時の状態と違うんですが、これ電球から放射されている電磁波の影響ですね、あるいは電流から発信されている電磁波の影響を体がキャッチしてるんですが、この電磁波自体は有害とされてるんですけど、ブレーカーの元々もですね、電磁波の質を変換するトランスフォーメーションシールっていうのを貼ってます。その結果、この空間に入ると、非常に体感しっかりしてくるという現象が起きるんですね。で、今日やりたいのはですね、もう一つあるんですよ。前回これ左手に持ってください。でこれでどうなるかっていうことですね。でこれ崩れちゃうんですよね。これだって絶対不思議だよね。崩れちゃうんですよね。置いてるだけだからね。はい、崩れちゃいます。横に手開いてください。上から加圧します。崩れます。崩れますね。さっきより悪いね。最初より悪いね。はい、OK です。でこれ手に持っていただいたのは何かというとですね、これなんですね。わかりますかね。これ不思議だよな。これを持つとですね、持っただけで、バランス崩れちゃうんですよ。もう一回これでやってみますけど、もう力入ってるわ。これは崩れないですよね。全然平気だもんね。崩れないですね。はい。でこれでですね、今巷で評判というかですか、情報が広がってるですね、松葉のお茶をちょっと飲んでみたいと思います。あ、それも言ってた。もう買えない人ね今これ。これ飲んでみてください。需要が多くて。はい。そうか。これで持って大丈夫なら、うちの娘が今日言ったさっき。もう一度これ持ってもらっていいですか。着ながらの時そう言ってた。もう力入ってる。もう全然違う。どうでしょうか。
言ってた、娘がそう言ってたわけよ。強いですよね。もう入ってもらって力が。強いです。強いですね。嘘のように強いですね、なんか。で、ワクチン打っても平気じゃん。はい。横に開いて。ワクチン打っても平気だよ。強いです。もうだって感じるもんだと思って。強いですね。今やってました。あ、どうしようかな。今やってるのかさっきよりな。強いですね。強いです。今松葉のお茶を飲んでもらっただけなんですけど、お茶飲んでもらっただけでも中さんの場合はぶれなくなりました。でそれがまあどういうことかっていうことなんですからね。で、体幹がぶれないっていうことは体の中のいわゆる神経系の電気の流れが正常化してるってことなんですよ。でこれでちょっと電気消してみますね。こうするとどうでしょうか。あ、平気だ。今度も大丈夫ですよね。もう大丈夫。大丈夫ですね。へえ。大丈夫です。大丈夫になりました。